それでは最後にスライド4について勉強していきましょう。エコのプローブのローテーションの動きに、これまで我々がひたすら勉強してきたスライドの動作を入れることで、単軸像からより確実に長軸像を作れるようになりますし、ローテーション操作も非常に上達します。頑張ってついてきてください。この動画はライフサポート&エネスティジア LISA に連載中のガックンと一緒エコー解剖の広場の付属動画です。動画の内容を詳しく勉強したい方は LISA も合わせてご覧ください。説明欄に LISA のウェブページのリンクを貼っておきます。先ほどと同じように正中神経を単軸で描出します。そして今度はここから思い切って45度ぐらいプローブを回転させます。そうすると正中神経はここからスッと少し、ずれて今ここに見えてきています。この状態でプローブを左右にスライドさせます。スッスッ、そして正中神経を画面のスッ、右端からスッ、画面の左端に往復させます。スッスッ、そして改めて正中神経を画面の中央に持ってきて、ここから先ほどの半分ぐらいの角度、もう一度プローブを回します。そうすると正中神経は、スッと、また少し画面右側に逃げましたね。ここでもまた同じようにプローブを左右に動かして、ここから、スッ、画面左端、スッ、画面右端というふうに往復をさせて、その後でもう一度スッと画面真ん中に持ってきて、さらに先ほどよりも小さい角度プローブを回転させます。スッと、そしてまた画面左側、画面右側、画面真ん中、そしてまた回転させる。スッと、そうするとこのように、きれいに正中神経の長軸像を得ることができました。さあ、いかがだったでしょうか。いちいち画面の端から端まで構造物を移動させるのは面倒くさいかもしれませんが、絶対に最初のうちはこれをサボらないでやってください。ある日ある時ある場所で皆さんのローテーション操作が飛躍的に上達します。